ほら、セーラーさっちゃんです。久々に寝る前雑談を布団の中で撮ってみます。ね、サメと一緒に寝てね。後ろにもね、サメがいてんねんけどね。してるから寝る前雑談取られへんくてね、あっちゃんのじゃなく自分のなんかお仕事をしてるみたいで、だから今日はあっちゃんはお布団から寝る前雑談。今何時？1時半。まあ電気ついてるからね、多分まだね、このまま寝てしまったからね、電気さ真っ暗になる方もあっちゃんもそらへんと思うんですね。明るかったらあっちゃん寝られへんから。ね、でも、眠いから、ね、早い、いつもやったら2時3時やねんけどね、今日も動画こそこそってて、もう子供が触ってるから、あちゃんちょっと編集できへんかったから、明日のね、お昼過ぎまでの分は昼に作っといた。で、仕事帰ってきてからね、パソコン触ってるんで、その分、まあいいやと思ってね、私だった。だからゲームライブもなかったけどもね、昨日おとついたね、ちょっとなんかやらないことうん、もう1台、2台パソコン買ったらいいねんけど、そんな余裕ないからね。まあね、頑張りますか。はい。今日はね、寝る前雑談トラックずっとやってて、それを、動画をね、サメか。頭をこそこそ触ってくれんなよ。こんな感じでね、ぬいぐるみなかったら寂しくて寝られん。でね、なんていうのかな、ちゃんね、こんな感じで、いつも寝てんねんけども、今日は、まあいろいろと昼間こそこそっとしとってね、出かけはせえへんかった。今日ちょっとね、すごく具合悪くて、朝起きた時はね、めっちゃ具合よく起きたのよ。で、それ飲んで、つまり早く起きてね、起きてこそこそして動画撮って編集して、朝ごはん動画作ってね、編集して、で、それの動画ね、で、その後何したっけかな。その後何し、もう忘れた。質問動画の答え取ったんかな。で、作ってあげた。あれ、今日のはずやねん、作ったんで。で、今日作って質問答えあげて、あげて、編集してあげて、で、しんどくなってね、昼前に眠くなって寝たんで、15分だけね。でから、昼ごはん作って、昼食べて、で、具合悪くなってきてね、そうなんだ、あれ作ったんで動画ね、作ってたらしんどくなってきてね、なんかね、すごい眠くなってきて、で、横になったらね、2時間ぐらい寝ちゃった。で、2時間ぐらい寝てね、で、起きたらね、まあまあ具合は良かったんやけど、なんか眠気が取れへんかって。眠たかって、で晩ご飯にね、スタミナ系の晩ご飯、ニンニクと鶏とつるむらさきとかで、そんなのを食べたらね、ちょっと元気になってきたのよ。でよく考えたら、今日塩舐めてない、塩水飲んでないから、もしかしたらプチ熱中症だったんかなと思ってね。で頭痛よりもね、なんかすごい眠気がひどかった。
だからよくわからんねんけどね。で、まあ、眠気がひどかって一応ね、あの夜の、なんだ、寝る前脱弾のプレミアに入ろうと思ってんけどね、いろいろボソボソしとったらね、間に合わんかって、で、途中から入ってね。で、みんなにちょっといろいろ考えとってね、プレミアにするか、動画で行くか以前みたいな。で、悩んどったんね。で、ちょっと待ってね、足が熱いのよ。で、プレミアをにするか、動画にするかってアンケート取ったらね、まあ、動画の方がちょっと多かった。あと、どっちでもいいよっていうのが一番多かったのかな。40% だったから、まあ、プレミアの人を動画の人作ろうかなって思ってね。毎日プレミアじゃなくね、動画にする日もプレミアにする日も作ろうかなって思って。で、今日のこのね、寝る前雑談、あっちゃんのお布団からの雑談ね、これは、動画であげようかな。久々にね、あちゃんと一緒に寝てる気分になってくださいって、昔こんなの作ったりしててんけどもね、やっぱりね、寝てる時の顔って恥ずかしいのね。やっぱり重力でこっちに行くからね、なんかほんまこんなのは撮りたくないんけどね、上向いてもっと恥ずかしいしね、なんかなんかちょっと横向いてんねんけどさ、そんな感じね、カメラにあまり目も合わせて上向いてしんどいこんなことしてるけどね、そんな感じでね、もしかしたらこういうのもシリーズに出とるかもわからへん。やっぱり寝る前にね、パソコンいじってね、で、トラック取って、その後まだ編集して、で、アップ入れて、で、まだ他の動画も編集してアップしてってやってたらね、2時、3時、下手して4時とかなんねん。まあ、眠くないねんけど、パソコンやったら眠くないねんけど、もしかしたら LED?のモニターの加減、LED の電気とかの加減で眠くならへんのかもわからへん。ここはね、この部屋はね、蛍光灯やねん、これ。まだね、切れた LED に変えようかなと思ってんねんけど、蛍光灯やねんけどね。まあ、そんな感じでね、なんか、最近ね、ずっと体調良かったんやけどね、今日とね、ちょっとね、すごい眠たいのよ。だから、何の眠気なんかわからへんねんけどね。で、明日お買い物行こうか。もう、めんどくさいな。明日も、ね、明日の食材まだあるから、明日ちょっとね、一応予定してたもんがあるから、それにして、明日は木曜日でしょ。で、金曜日に買いに行って、金、土、日ぐらいを、恨み取りにして、で、月曜日に山下ろうかな。で、月曜日に山下って、魚買って、で、火、水あたりをお肉にして、木曜日に、なんかしよう。ぐらいで、金曜日またお買い物行こうかなって。そうか、金、土、日また宇田緑買って、で、月曜日山下ろうかなって。ほんまに山下ろうのめんどくさくてさ、眠いのよ、ドライブが。で、眠くなっちゃうから、体調ない時に行った方がいいしね。でもね、外へ出たいっていうフラクストレーションが溜まってるから、もしかしたら明日地元どっか近くふらーっと出かけるかもわからへん。で、言ってて、明日って言ったら今日やからね。これ動画があるのが明日の夜でしょ。だからもう今日出かけてるかもわからへん。ほんでって、上がるのが、この動画の明日上がるからね。あちゃん、だいたい1日遅れから数日遅れで出してる。ご飯だけは翌日って感じ。で、あと他のことは2、3日遅れたりもするから、いつどう上がるかっていうのが分からへんのね。だからね、まあそんな感じでね、みんなとね、楽しくお会いできたらなと思ってる。それと、やっぱりね、家でこうずっといてたらね、すごいフラストレーションたまるから、やっぱり外行きたいなって、外行くのがばあちゃんかなって思うからね、また外出かけもしたいなぁ。ね、でも目疲れてるからね、目マッサージいつもここに置いたんで、寝ながらすんねんけどね、今日はしてないねんけどもね。まあね、そんなこんなでね、今日もね、でもね、
の、いつも寝る前だったらね、結構な時間ですけど、10分ぐらいしか喋ってないじゃん、まだ。ね、十何分でしょう。もうちょっと喋った方がいいよね。みんな寝るまでね、一緒になんかこう喋った方がいいから。だけど、今日はまあそんな感じでどこも行ってないの。で、お家でね、で昼、まあそうめん食べて、で、晩ご飯に取り合いてね、食べたから、まあまあね、うん、めっちゃ美味しかったよ、今日の鶏。あのね、いつも塩で焼くけど、塩と胡椒にニンニク入れるだけでね、全然違う。美味しかった。そう。で、ニンニクもね、こんな大玉の大きなニンニクから切ったやつやから、ね、ちょっとシャリシャリ感が残ってね、で、熱入ってるから辛みが飛んでて美味しかった。久々のね、鶴紫美味しかった。鶴紫ね、大田の道の駅であんま売ってないね。歌の殴りマート行ったらね、あったからね、買ってきてんけど。殴りマートまでうちからね、5分ぐらいで行けんのかな。多分ね。だからまた買いに行こうかな。で、ね、殴りマート行って、買うか、そうか。ね。大田の道の駅行ったらもしかしたらあるかわからんしね。大田の道の駅はね、オクラがあんね。あの紫色のオクラね。あれまた買ってこよう。オクラもね、体にいいしね。あと何やったっけな、名前忘れた。去年よう買ってたやつ。ネバネバするやつね。だからそんなネバネバ系がいいからね。あとね、最近食べたいのね、イカオクラが食べたいね。だからイカ買ってきて刺身引いてオクラと混ぜたいんだけど、イカ買いに行くのに山くだらないでしょめんどくさくてさ、ね、納豆は最近食べてない。納豆も食べたいんやけど、納豆はね、わら納豆置いてないね。前あったのにさ、わら納豆最近置いてなくてさ、だからどうしようかなと思ってさ、まあね、ね、元気なのに、その、タコとかね、豚とかね、元気になれるから。やっぱ体にね、こう、スタミナをつけないときに。鳥ばっかり食べるけどさ、豚も、豚は、何だっけ、忘れた。体にも入ってるんで。だからやねんけど、まあ、夏バテ専用にね、いいものいっぱい食べましょう。はい。よくね、寝る前だったんで食べる話すんなって、飯でやろうかって感じやけどね。ちゃんはお腹減ってないから大丈夫よ。ということでね、まあそろそろ寝ようかな。1時40分過ぎたしね。20分ぐらい喋った？いつもやったらね、もっと喋る。13分？ 13分しか喋ってないな。寝る前夏だね、13分やったら短いね。みんな寝られへんね。リピートしてね。そうか、他の動画見てね。最近再生数も減ってきてるからいっぱい動画見てください。あとゲームチャンネルなんかやったら結構長いしね。あのね、最近くじ枠で上げてる、白長ストーンのなんたらっていうやつ、結構面白いと思うね。やってて面白かったね。ちょっとミステリーみたいなんでね、まだどんなストーリーか知らんねんけど、ちょっと今ね、面白いかなと思うね。まだ2話ぐらいしか撮れてないと思うね。それとメカニックのやつとね、くじ枠であげる。くじ枠のゲームチャンネルを増やすか。で、あとね、ホラーやってって言われてるか、ホラーやろうか思ってるんだけどね、怖いのよ。もう寝る前にもホラーの話やめとこ。あちゃん怖い、怖い夢みたい、嫌やし。だからね、そうなんでね。あとね、5時枠のドラクエとか、何してた？5時枠。あ、レースのやつか。やってたけど、あれをね、時間遅らして、この日枠を任天堂枠にしようかなと思ってね。え、マリオとか、マリオとか、マリオとか、カービィとか、ゼルダとか、あのあたりね、を5時枠に持ってこようかなって思ったりね、ポケモンしようかなって思ったりね、で、まあ、新しいの増やしてもね、またね、システム変わるし。で、いつもやってる7時枠、7時半枠、19時半枠、は、まあね、万人向けする動画、ドラクエとか、あとまあ、ちょっと万人向けかどうか知らないけど、キムタクが如くとか、龍が如くとかね、北斗が如くとか、あのあたりやっていこうかなと思ってんだけど。で、くじ枠はちょっと大人枠にしようかなとは思ってんねんけどね。まあゲームチャンネルもね、本当に、
何時にアップするのが正解なんか分からへんしね。結構 VTuber さんなんかでね、ね、昼間11時、12時とかそのあたりに上げてても、ライブで2000人とか3000人来て、まあ大手さんやからね、来るんやと思うんやけど、来てるってことはそれだけのね、見込み視聴者さんがいてるってことやからね、時間関係ないんかなって思ったり、昼間お仕事とか学校行ってたらみんな見れへんのにね、 VTuber さんって若い子が見るやつやからと思うねんけどね、結構昼間に見られるんやなと思って、見てるあっちゃん暇人かって、ね、暇人です、はい、でね、あと夜中2時3時までライブやってんね、そこにね5000人6000人集まってたりするけど、明日仕事ないのか君たちみたいな、大丈夫かみたいなね、その時あんねんけどね、その枠してもいいねんけど、その枠ライブしたらあっちゃん死ぬおばちゃんやから死ぬだからね、まあ時間考えてね、いろんな時間帯であっちゃんもライブしようかなと思うんだけどね、なかなかね、既存の視聴者さんもなかなか増えてくれへんし、まあ、今ね決まった人が来てくれてるから嬉しいねんけどね、まあ、大体30、40人ぐらいかな、まあ、ここからねぼちぼちと頑張っていってライブを始めていって、でいつかはねメインチャンネルぐらいのライブの視聴者数になれるまで頑張ろうかなと思ってねんけどね、やっぱりメインチャンネルはね結構来てくれ、100人しか来てくれるのに、ゲームチャンネルになるとね一気に減るので、メインやっててこの後ゲームやります、みんな引っ越ししてねって言ってもね、ガクーンって3分の1ぐらいになっちゃうのね、みんな顔、あっちゃんの顔が好きなんやね、顔出さなあかんねんな、だから顔出しせえへん動画はほんまにね少ないのよ、お料理チャンネルもほとんど手元しか映ってないでしょ、だから顔映らへんし、で声も聞き取りにくいで、声聞きたいのかな、声聞きたいんだったらゲームでもいいよね、で本当に顔出さへん動画って本当に視聴者数が少なくてね、昔ドライブ動画で顔出しドライブと顔出さないドライブ、前向きドライブと顔出しと前向きとドライブ、ね、どれかってやったことがあるね、その時結局ね、あっちゃんの顔のアップの動画と顔のアップと今ようやくやってるピンピンで前向き入れてる、変わらへんね再生数、でも前向きだけでトークだけやったら一気に書くんへんね、やっぱあっちゃんの顔みたいねんね、みんなね、ありがとう、こんな顔にね、こんなあっちゃん見てくれてありがとうっていうことでね、あんまり喋っとったあっちゃんの目覚めてきて、だんだん目覚めてきたわ眠なくなってきて、でもねやっぱりね久々やわ、寝る前雑談こうやってお布団で喋るの、なんか楽しいな、修学旅行とか来てさ、みんなでこうやって喋ってる感じがする、一人やけど、ここしてあっちゃん一人で喋っとうけどね、楽しいね、こんな感じでね、寝る前なんか ASMR みたいな、こんなのね、ここでやってもらうのか、ありがとうね。